はい、今回地球の運動について第5話、私が死んでもこの世界は続くが放送されましたので、その振り返りをやっていこうかなと思います。こちら前回第2章の開幕としてオクジーとグラスから始まる、ある意味こう本作の土台になるような、そんな物語が開幕していったんですけれども、アニメらしい雰囲気でありながらも原作をしっかり踏襲しながら、オクジーの天国に対する執着、世の中のどうしようもなさだったりとか、グラスから希望、夢、期待の話だったりとか、今回についても前回の輪をしっかりこう踏み込んでいくとよりこう深みが伝わってくるので、それについて触れていこうと思うんですけれども、異端者輸送の中、それぞれが感じるこの世に対する違和感と希望、その人生における一生快適な自己否定と全てを捨てる自己肯定、この2つ、後者を選んだグラスまでと前回なっていました。まだまだこの2章ね、序章となっているんですけれども、壮大な物語が動き出す瞬間が今回も描かれていきます。そんな中ね、アニメにおいては構成をちょっと変えたりすることによって、よりこのグラスの感情だったりとか、オクジーのこの内面だったりとか、そういうところがかなり詳しく描かれていたと思うので、ぜひ皆さんのこちらね、ご意見だったりとか感想だったりとか、この描写こういう意味があったよとかあればね、コメントで教えてください。いつもたくさんのコメントありがとうございます。動画制作の参考および励みになっております。では早速本題に入っていきましょう。まず冒頭ノバクからスタートになるんですけれども、原作では第8話ですね、ダミアンとの会話となっていて、ノバクの喋り方っていうのも一種よりも違うというか、その10年の時を感じる演技となっていました。これ感情の動きっていうところもあると思うんですけれども、そういうところもアニメでは非常に分かりやすくなっていたかなと思います。ダミアンからノバクの態度があまりにも聖職者として逸脱している疑問だったりとか、これを投げかけるのも原作小回りも構成も分かりやすく変更となっていて非常に良かったですね。で、進行の安定、この辺りからこう全ての言葉が最終的に意味をなすので、改めてここは重要だと思うんですけれども、惰性を許せないということだったりとか、責任はノバクにあること、原作ではノバクは結構焦っていたんですが、アニメはよりノバクが冷静というか、そんなこと言われても慣れてる感があったのもすごい良かったなと思います。そしてグラスが馬車の御車を落とし右にこう行くんですけれども、原作では左だったんですが、このあたりの変更も意図的な感じもするんですが、このあたりも原作ではノバクがクロスボウを構えた状態でここで止めてでしたが、止めてから降りて構えたところでよりこのリアルさというところが追求されていたかなと思います。で、クロスボウの場面もノバク視点で射出していて、馬を狙ったことがよくわかる演出になっていましたよね。馬車が横転し投げ出されるオクジー、グラス、そして異端者なんですけれども、異端者はすでに重傷となっています。オクジーが助けを求めるんですけれども、状況を把握したノバクが切りかかっていくんですが、その策が動きもかなりリアルとなっていて、アニメでは本当に殺しにかかっているノバクが描かれているのも非常に良かったですね。原作では一撃だけだったのが二撃与えるという形となっていました。脅されたことを信じろっていうのもどうなんだよっていうところもそのままとなっていて、オクジーがノバクの隙のなさを感じています。圧倒的な強さに自らの命の危機を察知するオクジーなんですが、オクジーがこうなったらあれかという言葉も原作よりも若干シンプルになっていて、負けました、俺が悪いですの時も私の過ちですと喋っていましたが、このあたりは省略されていました。このシーンもちろん前回酒場でね、上級市民に謝り続けて逃れていた時と同じ戦法となっていて、オクジーのこの現在の姿っていうのが非常に表面的に分かりやすくなっていたと思います。で、ノバクは交戦中に降参はどう対処すればいいか資料で調べるんですけれども、各自の判断に任せるというマニュアルでしたよね。必要のないこと、裏切りでノバクの判断は殺すこととなっていきました。で、ここでオクジーがやられそうになった時、異端者が割って入るんですけれども、この場面でもこの時点では原作ではね、刺されているだけだったんですけれども、アニメはその痛々しさ、馬車の木片が体を貫通している状態もなお体を張ってオクジーをかばったのが分かる、その思いの強さが分かるのが熱かったですね。この後の描写でももちろんこれはあるんですけども、この時点ですでに強調されているっていうのも良かったです。そしてタクスの場面ですね、こちら歴史が君を必要としたからだ、頼むということでしたね。で、ここで手渡したのはあのネックレス、何よりこの場面でオクジーにとって重要なのは表情ですよね。ここね、結構アニメでは注目どころだと思ったんですけれども、口角を上げて笑う異端者となっていて、にこやかに生き絶える表情となっています。これ原作ではね、やっぱ分かるんですけれども、よりこうアニメならその表情というのが伝わってきます。オクジーはかばったこと、自分が助かったこと、そんなことよりもこの異端者の最後の表情を目の当たりにして、託されたことに衝撃を受ける、何よりも重要な場面となっていますよね。これがちゃんとアニメで描かれているのは非常に良かったです。そしてノバクは刀を抜き、投擲してくるんですけれども、グラスがそれを跳ね返すも最高すぎる原作通りとなっています。で、グラスとオクジーで逃走していくんですけれども、クロスボウで追撃しようと考えるも面倒と口にしようとするノバクなんですが、矢の消耗でと言い訳をしていきます。ノバクはこの辺りから完全にこう無関心というか、まさにこう異端者たちは対等する者たち、向き合うことを本能的に避けているのがよくわかるというのがこの描写かなと思います。第2週初登場から1週よりもそこを強く感じるのは、もちろんラファーの存在がでかいからですよね。これはまあ後ほどまた繋がってくると思うんですが、もちろん今後のエピソードにもノバクはこの視点で変化を最初に感じるのがここら辺からなので、こういう細かいところもしっかり表現されていてよかったです。ノバクは文字一つ読めない、異端になる脳もない、者たちはほっとけばいいという判断をします。この言
言葉でもわかりますよね。表面的な視点で異端者たちを高く評価していることもわかりますよね。で、ここでオープニングなんですけれども、まあオープニング物語進むごとに捉え方も感じ方も変わってくる、本当熱すぎるオープニング出来上がっているなと思います。で、オープニング後、グラスとオクジーの場面なんですが、剣を突きつけて歩くシーンとなっています。で、ここ良かったのが、まあというかこの後からなんですが、ことあるごとにオクジーの腰につけたネックレスを映す描写をアニメでは挟んでいるんですよね。まあこの先重要となることを匂わせる展開となっていました。そしてグラスがオクジーに巻き込んだことへの謝罪をしていくんですが、ただ後悔はしていない。ここの言葉も本当に好きで、何度繰り返しても同じ選択をしただろうから謝罪の誠実さに欠けているという言葉でしたね。まあ、それだけグラスとしては全てを捨てる自己肯定が本能的であり、一生懐的な自己否定を完全に拒否することが分かっていたからこその言葉となっているんですよね。で、オクジーはこの言葉によく分からないという感じの返事をするんですけれども、理解できていないのが現時点では納得という形でした。この後星空を映しながら歩いていく間、アニメでは挿入されていて、石箱の存在にたどり着くその雰囲気っていうのを存分に出ていたかなと思います。異端者が言っていた山の中腹の部分が補足されていて、探しながら再びあのネックレスを映してから石箱を発見していきます。で、開けた時にまずラファウの手紙を見せるのもアニメ勢からするとこうゾクッとするような感じになったと思いますし、そしてグラスが手に取った本には地動説の図が描いてありました。で、さらに2つの手紙となっていて、まあ、最近のものと10年前のものとなっていましたよね。で、最近のものは異端者のものと読むんですけれども、異端者が石箱を見つけた経緯が語られていきます。まあ、岩に刻まれたオリオンベルトの絵、山の中空を指していること、これまでネックレス経由で気づいていたものが形を変えて石箱を示す形になっているのも改めていいなと思います。残したものが誰で、なぜ放置されていたのか経緯は不明、それも中身は歴史と人類の運命を変えてしまうもの。この発見で異端者が死んだとしても、この発見自体が幸福な命だったと断言できる。ここで原作通りオクジーが異端者の最後の表情が映されるんですよね。これ幸福だったことにつながる場面となっています。これまでオクジーは、これ過去の回でもありましたけれども、剣闘士として仕事をしていて、最後死んでいく人たちはみんな地獄を見るような表情で死んでいった、これが描かれていましたよね。つまりこの異端者というのは真逆といって、まあ、天国という表現はここではちょっと間違っているかもしれませんけれども、まあ、幸福だった、こことで逆のね表情だったことをオクジーが目の当たりにするシーンとなっています。で、異端者が修正を複数していることで手紙は以上となるんですが、ここからもう一つ10年前のラファの残した手紙、オクジーは文字を読めないもののタイトルはわかる、それが血でしたよね。原作では第一章フベルトとラファの時のようになっていて、星空の下だったんですけれども、血の文字が出てくるんですけれども、アニメでは新規カットとなっていました。個人的には原作も捨てがたいなと思ったんですけれども、あえて火星観測の本今回重要となるし、第二章の幕開けがここからであることが出てくるのは本当痺れる演出だなと思いました。そしてこの後原作ではこのタイトル血、そしてグラスが文章を読んでいくんですけれども、あえてこれ後回しにしていた粋な演出となっていました。先にこれね、行き止まりの橋を描いていくんですけれども、迂回しようとした時、オクジーが腰のネックレスにハッとして捨てるんですよね。異端者のものであることと言っていたんですけれども、ここでグラスが重要な手がかりであることを自らネックレスとして着用していきます。この場面なんですけれども、本当にここ素晴らしくて、迂回するという下り、これはおそらくオクジーの中を表しているようにも感じます。ネックレスは引き継がれる、託される証であることは言うまでもないんですけれども、オクジーとグラスの比較として、そのチャンス、機会と捉えているものを本質に気づいていない、だからこそ捨てる。しかしグラスはそれを着用する。ある意味異端者から託されたものは間違いなくオクジーに対したものであっても、そのつなぐ橋としてグラスが経由するという部分で全てがつながっているような感じとなっていました。だからこそこの場面を先に持ってくることによって、この後ラファーの手紙の内容を振り返る場面へと移るんですが、あくまで回想にすることでよりグラスの立ち位置が分かりやすくなっていたんですよね。本当これ、それアニメとしては非常に素晴らしい構成となっていたかなと思います。そしてこのラファーの手紙なんですけれども、この星空の秘密を捧げる、利益が出た場合1割をボトツキにということで、まあ、これは今後もね結構大事な話となってくるんですけれども、まず書物についてグラスが天文学であることにうまくシフトする形になっていました。ここら辺のベタ全てにおいても本当感動レベルにできていたかなと思います。グラスはラテン語数式であることで読めずだったんですが、結論、自己弁護するために石箱を使い現状を逆転させる、見せるべき相手が相手なら本気の何かであることから大手柄をくれるかもしれないということで、実は好都合な相手がいるということで来ましたね。グラスが惑星の話を尋ねた人物っていうのがこのバデーニとなって、今ついにこの名前がこう出てきたなと思うんですけれども、修道士なのに異端ということで、左遷された、まあ、素行の悪さ、思想上の禁忌でしたね。で、ここまで来てなんですけれども、全く地動説というワードが出てこないのもいいんですよね。それだけ異端としてあくまでそれは都合のいい言葉だけであって、その背景と夢、希望、美しさで見せるっていうことが大前提となっているのが本当うますぎるなと思います。
で、ここでオグジーがこの話の流れで混乱、ここまで来たけどこの先ついていく必要もあまりない、これって実はオグジーって本質的に気づいてるんじゃないかなというのも分かりますよね。で、どうするかグラスに決断を委ねるんですけれども、オグジーのこれまで向き合いたくない、この後ある空を見たくない、自ら決断するという恐怖、考えたくないというその人柄と人生がここでより分かりやすくなっていますよね。で、オグジーは言われるがまま同行していくんですけれども、ここで北極星で方角を確認する流れになるんですが、オグジーが拒否していきます。怖くて空を見れないと言っていましたよね。まあ、神父に教わったあのこの2週の初めの方であった星が大地を生きている人間を蔑むように感じる、だから見たくない。で、ここでもう一番重要な場面となってくるのがオグジーの本音というか、もう本質、真理と言っても間違いではないと思うんですけれども、星を見るのが好きだった、ここも本当取り合わせましたね。神父の考えとは対照的に自らの本心、感覚、美しさ、そして感動ですね。星に魅了されているのに蓋をしているオグジーがこの一言で分かり、それにグラスが気づくんですよね。だからこそグラスは星を見ることを再度提案していきます。好きであること、これもグラスにとってはこの後語られますが、家族を失ったこと、好きなものを失うことと同意だよということを言っています。オグジーのことは好き嫌いは関係ないけど、今のオグジーの状況がグラスが家族を失うほどもったいないというのは、それは自分自身が取り戻せるかもしれないという言葉ですよね。オグジーもこの世を否定するからこそ大したことない、でもグラスからすると大問題だというのはこの部分ですよね。ここでオグジーはグラスに家族は失われていないと発言していくんですが、ここ原作では死審判ということで、人が死後直ちに受けるとされる審判という言葉が使われていたんですけれども、ラファウが自害して無になること、帰る体がなくなることというのがありましたけれども、天後にいるからというオグジーの考えであり、この世の考えとなっていました。グラスさんも同感だと思うんですけれども、失ったものは実はこれは家族だけではなくて、この世に希望を感じる心であると言うんですよね。完全にオグジーはまさにこの状態となっていて、ここからのグラスの言葉がもうめちゃくちゃ好きなんですけれども、愛しい家族を失ったことでこの世を呪った、でも愛しい家族に出会えたのもこの世だから、家族と過ごしたこの世を否定したくない、これ第一種フベルトも言っていた、宇宙についてもつながるんですけれども、だからこそ宇宙は美しい、こう全てつながっているんですよね。グラスはだからこの世を肯定したいと言うんですけれども、オグジーの反論としては、希望は天国しかない、この世は汚れている、神様はそう作ったから、希望は天国にしか存在しない、それが頭のいい人たちが出した事実ということで、これがオグジーの答えであり、グラスはオグジーが完全にこの世を諦めてしまっているのかという時、アニメでは綺麗な星空を映すっていうのが、このアンバランス感というのも絶妙だったかなと思います。そしてオグジーはイエスと答えて、この世で待っているのは喪失だけ、死後の世界を大事にするべきという言葉が語られていきます。そしてオグジーの背後には星空のように大量の目玉が映されていて、オグジーの本心が語られていきます。ここもアニメらしくて良かったのが、グラスがオグジーの上空にある目玉を見上げる描写があって、それだけオグジーが見せる星空への恐怖はグラスに伝わったのが分かりますよね。で、場面は変わってグラスが異端者を振り返るシーンなんですけれども、希望は天国にしかない、この言葉の逆、天国を遠ざけて命を懸けてまでこの世を称えた、言葉の言い回しも非常に分かりやすくなっていましたね。人は死んでこの世の思いを持つことの意味、自分抜きの世界だけなのにという疑問、ここでグラスがこれを語っていくんですが、ここであのネックレスを手に取って、グラスは異端者が何がしたかったのか、グラスの中で腑に落ちる瞬間も丁寧に描かれていきます。ここからも名場面となってくるんですけれども、残る橋を見つけて歩き出す2人となっていきます。まあ、この橋というところももちろんテーマとなってくるんですけれども、途中でグラスがオクジーに問いかけて、オクジーに2つの選択肢を与えます。これまで選択をしてこなかったオクジーに向けてというところもそうなんですけれども、村に着いたら今回の経緯、石爆のことを通報する、町に戻れるかもしれない、天国に近づくよっていう話でした。そして2つ目と提案する前に、ここで橋が崩れるんですよね。で、グラスが落下、火星の観測本のみで繋がって、これが私のという言葉をグラスが言うんですよね。2つ目は手短にということで、今回のもう大テーマとなっている、1つ目を無視して世界に期待すること、そして再びその目で空を見てくれ、これがグラスが出した選択肢となっています。この場面なんですけども、異端者と全く同じ選択肢なのに、少しこうグラスなりの希望が乗っているっていうのが本当触れるシーンだなと思います。もう一度思い返してもらいたいんですけども、一生懐的な自己否定、全てを捨てる自己肯定、オクジーは昔星を見るのが好きだったということ、この言葉でグラスはオクジーの本質、真理を見抜いていたからこその選択肢の与え方だったんですよね。で、グラスは火星観測の方の手を離して覚悟を決めますが、足でネックレスを使います。死にたいのかというオクジーの言葉、ここでグラスは託している、この言葉出ましたね。で、託す相手がいたことを、グラスは自ら死んでもこの世界は続く、選択肢2つ目の世界に期待するだからこそ託すことができるというんですよね。で、オクジーが言っていた喪失まみれの世界から生まれたある種の希望、そしてグラスがオクジーに託そうとする理由、それは君の顔はまだ死を恐れているからだと言うんですよね。この2つの選択肢の中で希望を乗せているっていうのがグラスさんなりの選択となっていて、どんどんこう積み上がっているっていうのも分かりますし、これが私の運命だ、これはアニメでは心の声となっていて、その表情もう分かりますよね。そしてグラスは
死亡していくんですけれども、残された火星観測の本、そしてネックレスとなるんですが、原作では第10話へと移って、クラボフスキさんからとなっているんですけれども、原作ではすぐあの男の登場だったんですが、あえて先にこの存在を匂わせて、そして登場バデーニさんですね。今回中村雄一さんが声優を担当されているんですが、いい感じです。いろんなセリフが頭をよぎってくるんですけれども、バデーニのところへやってきた奥地で、こちら第5話は終了となりました。もうほんとこれ最初から最後までヤバすぎるなと思ったし、言葉一つ一つにとっても表面的な部分だけではなくて、異端者たちから奥地たち、もしくはグラスたち、全てに繋がっていく経緯、もしくはラファウからの経緯もありますけれども、全てが繋がっているっていうのが少しずつ積み上がっていって、何かこう前へ進んでいるような、そんな雰囲気もあったのがこの第5話だったかなと思います。普通に読んでも面白いけど、やっぱ深読みしていくとどんどん面白さが出てくるし、自分の生活にも落とし込んでいける、ほんと素晴らしい作品だなと改めて確認したし、その辺アニメでもかなり表現されていたので、ぜひ皆さんのこちらご意見だったりとか感想だったりとか、このシーンはこういう意図があるなどあればね、コメントで教えてください。今回は以上になります。また見てやってください。さようなら。